国道58号線を北向けに進んでいます。沖縄線の移行、読谷、膝川河口、特攻艇一区号。こんにちは、町歩き沖縄です。皆さん、沖縄線の時に作られていた特攻艇一区号というのをご存知でしょうか。まず最初に、特攻艇とはどういうものかというと、小さなボートに爆弾を積んで米軍の軍艦などに体当たりして自爆攻撃をする小さな船のことです。太平洋戦争の終盤にゼロ戦が行った体当たり玉砕攻撃のボート版が特攻艇です。そうした特攻艇を保管していた格納庫が特攻艇一区号です。特攻艇一区号は、渡嘉敷村、石垣市、宮良、北谷町や南城市、グシチャン海岸、そして読谷村でも確認されています。その特攻艇一区号の中で、読谷村、膝川沿いにある特攻艇一区号を訪ねてみようと計画を立てました。場所は、膝川の河口付近というのは分かっています。膝川の河口付近の範囲は狭いので、潮の干潮時を見計らって海沿いを歩くとすぐに見つかると思います。まずは周辺の地図をご覧ください。読谷村と嘉手納町の間を流れるのが膝川です。この膝川の河口に特攻艇一区号があるはずです。干潮時にこの辺りを歩くと探せるはずなんですが、 Google の地図には特攻艇一区号の記載がありませんでした。ここは海岸沿いですから、無駄に歩くのも危険が伴います。地図から一区号の場所が特定されないので困りました。YouTube を見ていると、膝川の一区号の場所は戸口港の中にあるらしいことが分かりました。そうかそうか、では戸口港を目指していけばいいじゃないですか。ここで問題が発生します。この地図を見てもらうと分かるように、戸口港の記載がないんです。まあ、この辺りに戸口港があるのは間違いがなさそうですから、現場に向かってみます。話が長く、また情報が多くて疲れてきますね。ここからは沖縄線のお話は少し休憩します。今から向かう目的の戸口港の近くには、沖縄でも一番といえる素敵な海浜公園があるんです。名前は戸前愚竹公園といいます。
都内ぐしく公園はビーチがあって定石があって整備された芝生に吾妻屋が点在しています。そして眺めも良い静かな公園です。場所柄町方から離れていることもあってシーズンを外すと人も少なくてとてもリラックスできるんですよ。近くまで来ているのにこの都内ぐしく公園を見逃してしまうのも惜しいのでご紹介してみました。本題に戻ります。すごい散歩のさせ方。これは右だな。そうです。正面に戸口港の入り口が見えてきました。戸口港の表記がありました。助かります。中に入るとちゃんとした港のようです。ここがGoogleの地図に載っていないとは。後で私がGoogleの地図に戸口港の名前を登録しておきます。戸口港に到着しました。戸口港から特攻艇一区号を探し出すまで少し時間がかかるかと考えていましたが、振り返ると目の前に怪しい洞穴がいくつもありました。これですね。間違いなさそうです。沖縄戦当時に作られた特攻艇一区号です。海水が侵入するくらいの低地、海端にあると想像していましたが、海面よりだいぶ高い位置にあります。特攻艇一区号群説明版があるので要約して読み上げてみたいと思います。この号は沖縄戦における旧日本軍の特攻艇を一区格納するためのものである。旧日本軍の特攻艇はマルレと呼ばれ、ベニヤ板製で全長 5.6 メートル幅 1.8 メートルの一人乗りモーターボートに250キロ爆雷を積んで敵の艦船に体当たりする自爆兵器である。昭和19年11月に沖縄に配備された旧日本陸軍海上艇新基地第29大隊が防衛隊を動員して、この場所で岩山を掘削して号の構築を行った。現在6機の号が確認されているが、原型のまま残っているのは4機である。奥行きは15メートルから30メートル。
特攻艇秘匿号は過去の過ちを学ぶ歴史的遺産として重要であるなどと説明されています。こちらの奥行きは深く30メートルくらいありそうです。奥にはオレンジ色の船のブイが当船棒をするように置かれています。奥行きが30メートルくらいありそうです。こちらの号はゴミなどもなく定期的に管理整備されているようです。3番目のこちらの秘匿号は足元にゴミが散乱していて奥行きもないので入るのを中止します。雑草の茂みの後ろに4番目の秘匿号が見えますが、こちらは天井も低くて入るのは無理ですね。沖縄戦で沖縄各地の海岸に作られた特攻艇秘匿号は険しい海沿いにあるのがほとんどです。80年前に作られた特攻艇秘匿号が保存状態も良く、車を止めてすぐにそのまま見学できる場所はここ以外にないと思います。場所も戸口港を目指せば割と分かりやすく来ることができます。今回の街歩き沖縄の動画はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴ありがとうございました。